が見られてる。ああ、もう16。うちはね、椎茸が食べれない。椎茸なんや。なんでやろう。香りとかですか？味も香りも見た目も食感も全部無理。全部や。そんなボロクソ言われる？あんま聞いたことない。週末の交通。こち
でぎゅうぎゅうでさすが離れてなかった。